プロスピエースということで、今回ですね、久々に里崎企画発動プロスピエースをやっていきたいと思います。なんか聞いたところによると、例年だと、なんかサムライジャパンシリーズっていうのがあるらしくて、まあ、僕も殿崎を持ってるんですけども、まあ、今年ね、まあ、オリンピックもなくサムライジャパンの試合もね、ちょっと今年は行われないっていうところで、サムライジャパンシリーズがなかったんですけども、勝手に考える里崎企画、案件でも公認でも何でもないって勝手に言ってるだけっていうところをね、皆さんご承知の上、あとはコナミの皆さんね、この里崎の意見を聞いて、おそれ面白いなと思ったらね、ぜひ企画としてどうですかっていうところで、勝手に企画発案っていうね、だから来年年明けに1月か2月にガチャ企画、題してこちら、 WBC 世界一2006年2009年侍ジャパンガチャ第1弾と第2弾あります。第1弾は2006年、第2弾は2009年の WBC 世界一になったメンバーから選ばれた選手がガチャになるっていう企画です。それを勝手に里崎が決めようというところで、じゃあまず第1弾ガチャ、12球団というわけにはいかないんで、ピッチャー3人各ポジション1人ずつ その使っていいかどうかとかね、確認どうかっていうのはもう知らない。それはもうもしやるとなったらコナミさんにお任せして、里崎が勝手に言ってるっていう。でその成績は WBC の成績になるか からキャッチャーももちろん僕ですね。だから4割9厘ホームラン1本打点いくつっていうの成績のもとで、だからそのねミートパワーが出るっていう。だからここあれですね、両方に選ばれてるメンバーいるから、それはもうどっちかに変えなきゃいけないですね。だから2006年のピッチャーはまず上原さんですね。で渡辺俊介アンダースローで、守護神の大塚さん、この3人で、キャッチャーはまあ僕ですね。で2009年は、まあ、松坂ですね。 2大会連続 MVP、 そして岩隈で、最後胴上げ投手のダルビッシュ。だからダルビッシュが先発と抑え両方できるパターンじゃん、ジャパン仕様だとね。だから両方ついてるっていう。でキャッチャーはジョージマスね。ファーストがガッツさんが両方ファーストだから、まあ、ここは2006年の DH だったけど、松中さんはファースト松中さん、2006年で、2009年はガッツさんですね。で2006年の二遊間はショートが川崎で、セカンドが剛ですね。で2009年だと岩村がセカンドなんですよね。だからサードが岩村だったんですよね、2006年。だからもうそれでしょ、もう2006年は内野さ、岩村、川崎、剛、西岡、松中さんで、2009年は村田サードで、ショートがムネリンが使えないから中地、ショート中地で、セカンドが片岡で、ファースト小笠原さんで、外野が2006年は田村仁でセンター福留で、ライト一郎さんですね。2009年バージョンだと内川ですね、レフトがセンターが青木で、ライト稲葉さん、この今出てますけど、だから第1弾が2006年、だからもう一回言うとピッチャーが上原さん、渡辺俊介、大塚さんで、キャッチャーファースト松中さん、セカンド西岡、サード岩村で、ショートが川崎で、レフトが田村で、センター、福留で、ライト一郎さんで、2009年バージョンがピッチャーが松坂、岩隈、ダルビッシュで、キャッチャージョージマンで、ファーストが小笠原さんで、セカンド片岡で、サードが村田で、ショートが中地で、レフトが内川、センター青木、ライト稲葉さん。このどうですか皆さん、信任受けましたかね。この来年の1月か2月に侍ジャパン、世界一ガチャ第1弾第2弾よくない？だから使えるかどうか、一応さんとかもね、著作権の問題とかどうか分かんないから、そこは使えるかどうか分かんないけども、もし使えたら大塚さんとか、よくない、豪華メンバーいいね、いいですね、それはやばいね、みんな欲しいね。これ出たら佐藤さん自分引くまで、いや、それはもう俺が出たら俺引くまでやめれないけど、俺が当たらなくても嬉しいけどね。上原さんとか松中さんとか西岡とか一郎さん、田村福留、しかも福留とかはね持ってるから極みできるじゃんね。で第2弾でもダルビッシュ、
松坂岩隈、城島イカツさん、えげつない、うちか、わーお、こうよくない、なんかこう外乱いいやん ね、 いいですね。今じゃなくてなかったからね、あったら今のでいいけど、なかったから世界一侍ジャパンメンバーガチャ1段2段あーやってほしいな。皆さんどうですか、機運を高めてぜひコナミプロスベース担当の皆さん、見てくれてると思うんで、ぜひ企画会議に上げてもらえないでしょうか。よろしくお願いします。もし仮にそのガチャが発動されると、里崎は里崎引くまでやめませんという動画を撮りたいと思います。よろしくお願いします。